皆さんにお願いがあります。チャンネル登録お願いします。はい、第2弾いきます。牛肩いただきます。日本人はこのスタイルがいいですね。やっぱ焼肉スタイル。ごちそうさまです。
はい、日が落ち着いてきたんで食後のデザートでおしるこをいただきます。じゃあ作っていきましょう。はい、おしるこを作っていきます。まずゆで小豆入れます。お湯を入れます。塩を入れます。沸かします。餅を焼いてきます。沸かしながら混ぜます。沸いたんで餅を入れてきます。餅入りました。ちょっと焦げちゃったんですけど餅入りました。栗を入れます。おしるこ完成です。栗も入ってます。おしるこ完成しました。はい、おしるこ完成しました。いただきます。いただきます。お餅です。栗も入ってます。ごちそうさまです。富士山ご機嫌斜めです。朝です。朝が来ました。おはようございます。とりあえず朝
6時25分生きてました。とりあえずコーヒーいただきます。朝のけなし山です。はい、朝ごはんいただきます。朝も焼肉朝ハラミいただきますと、のぞみ食品さんの白飯と長ネギのお味噌汁ですね。あと野菜もいただきます。それでは、のぞみ食品さんの白飯いただきます。ちょっと作っていきます。スプーンと脱酸素材出します。お湯を入れました。混ぜます。よく混ぜます。蓋をして、熱湯だと15分、水だと60分ですね。熱湯なんで15分待ちます。で、丸米のお味噌汁いただきます。開けていきます。じゃあ開けていきます。じゃあいただきます。ハラミです。
朝ハラミ。ご飯もホクホクです。皆さんも非常食で
災害に備えてみてはいかがでしょうか。備えよ常に。鶏ももも行っちゃいます。デザートいただきます。はい、それではおやつデザート作っていきます。ここに酒粕入れます。酒粕入りました。甘酒作ります。お湯を入れます。お湯を入れます。
塩を入れます。よそそ、ミルクキャラメルカステラいただきます。デザートに甘酒とミルクいただきます